いびきは何デシベルからうるさいと感じると思いますか？正解は50デシベルです。論文でちょっと調べたところ、40デシベル以下になるとめったにパートナーに迷惑をかけない。50以下だと時々パートナーに迷惑かける。50超えてきますと、パートナーの夜をほぼ邪魔する。そして、ここで皆さんに確認していただきたいのは、50デシベル以上のいびきをずっとかいている人、あるいは数秒止まって、また大きないびきをかき続けているという人は、軽い窒息状態になっていると思います。これが悪化していくと、睡眠時無呼吸になってしまうんですね。カエルの鳴き声が50デシベルぐらいとされてますので、ベッドの隣でカエルの鳴き声ぐらいうるさいって感じたら、睡眠時無呼吸症候群を疑ってみてもいいかもしれません。